いただきます。彼氏と京都旅行なんか乙女の憧れだよ。嫉妬？俺が？あなたはあなたの家族を一番大事にしてね。この秋あなたの心とお腹を満たします。シロさんとこうしてずっと二人すごく幸せ。劇場版昨日何食べた？うまい。しかしカロリーが